スーパーマリオメーカー。今回はツイッターの方に送られてきた ID を打ち込んで、このようなコースが出てきますのでやってみたいと思います。ありがとうございます。では早速やっていきましょう。上からドス降ってくるね。あれちょうど看板の右くらいにいれば大丈夫だね。看板の右な。さあどんな感じのコースなのか。看板の右、ここだ。おお、うわ、下からピッコロの卵か。うわ、初手孔明とか。またえぐいなぁ、もう。でも、キノコは取れるわけだもんね。取り逃すけど。音符嫌い。なんか上にあったでしょ。ここに何かあるから。あ、見えた。やっと見えた。やめて。オッケー。うりゃ、うりゃ。下から行かないとダメ？この上なんかないから。まだ一人しかクリアしてないからね。で、この一人しかクリアしてないってやつを、うわ、むず。これ上から行ってわざと被弾して耐え、あれした方が良さそうな気がするな。4番目ですね。ここ。うわっ！うわ、クッパのファイヤー。実は一番左。あのファイヤー神か、ほんとに。これクッパのファイヤーほんと綺麗にホーミングしてくるか、すごいよね。マリカエイトの赤コーラかっていうぐらいホーミングしてくるもん。よし。で、こいつを倒して、生きるだけ行く。よし。うわっ！これ、ちびっこの方がやりやすいわ。こいつの上に乗って、うわっ！危ねえ！一体潰すじゃん。お、ありがとう。足場。いや、普通にえぐいな。うわっ！ああ！ふぅ。この一マス、花ちゃん面白いな。あるんだろ？知ってんぞ。もう一回あんのか？おら。取り立て屋のように、孔明を出していきましょう。だいたい2個設置があれなんでね。定石なんでね。あ、なんかあるな。なんかこれは、ありがたい。うわっ！ありがたい仕様かと思ったら。これむずいなぁ、音符だし。あ、てか普通にこれ、耐える、しのぐ、しのぐ、気持ち、オッケー。あ、クッパ様、いなくなった。なんか降ってきたな。音符嫌いだっつうのに。カメザード、カメザード。ふぅ、なんか降ってきた。ふぅ、なんか降ってくる。ありがとう！なんで上にいるの？ジャンプしてこす。ジャンプしてこす。これさ、上から行ったら、勝ちゲー？勝ちゲーか？これ。まさかな。まさかそんな、うわ、激しいな。多分超えられないよね。普通に無理だよね。ですよね。これでも、でっかいままで来れてたら、一回被弾するだけでいける？うわ、スターあったぞ、こんなとこに。なんか生きてる、ラッキー。んにゃ、死ぬ。このまま行きたい。極力右に、進め。落ちないように。待って待って、落ちる、落ちる、落ちる！あ、危ねえ。でも、積んだ。これ上から行かない、上から行かないとダメなやつなのかもな。ですね。思わぬとこでスターを見つけたぞ。右側なんかないかな。ない。よし、行けた。この土管は入る土管じゃないな。うーわー、滑って落ちたし、これスターで行かないと届かない。え、どうなってんだこれ。え、スターで行かないと届かないよ。
どっちにしても、どっちにしてもちっちゃくならないと無理だろ。いや、これは無理だな。これはきついな。あー、これはきついな。スター探さなきゃいけないってきついよな。いやー、これはきついぞ。あの、花ちゃんがさ、居座ってるとこに、行かなきゃいけないんですよね。で、ファイヤーボールじゃ倒せないんだから、この亀ザードにぶつかって被弾したいとこだけど、倒しちゃった。じゃあしょうがないね。これはもう突っ込もう。突っ込んで、被弾しよう。無敵状態利用して、ここにさ、でも落ちた!そういう動きをするのか。どう取ろうかな。いやー、ここ、うん、ちょっと左の方。え、なんか、え、スターが変な動きした。待って、なんであいつ右に行った。よし、いけるいけるいける。落ち着いて。え?え?これ罪だよね、もうね。取れそう!取れた!取れた!取れた!うぅ、出れない!冷静、落ち着け。ああ、届かねえか、やっぱ。スター泳がせたいけどな。どこにいる?どこにいる?うわー、ロスター。自分のいる位置がね、分かりづらいんだよな。いや、ここで結局待たなきゃいけないから、キノコ取っちゃダメなんだよ。これは絶対間に合わないから。ついて、ここは。左当たってた!うわっ!よし、決めよう。あと、3回、あの、スターのとこまで行ってトライして、それでクリアできなければ、やめる。諦める。あ、右行った、右行った。待って、どこ?私どこ?ああ!なあ、くそ!これ左はどうなってるんすかね、ちなみに。ドッキリする必要ねえか。お。左はミスリードでしたね。うわあ、ロスタ。いやくー、やっとちょっとだったなー。じゃあ終わろう。今最後のやつもちょっと惜しかったよねー。いけそうだったのにいけなかったなーとちょいでしたねー。はい、クリアはできませんでしたが、まあ楽しんでもらえたかな、どうかな。楽しんでもらえてたれば嬉しいですが、嬉しいです。はい、じゃあ今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。お疲れ様でした。